はい、今日はもう全然平気ですですね。というわけで、今日からこのクラスに入ることになったクラシナ・アスカだ。みんな、よろしく頼む。クラシナ・アスカです。内地の方から来て、まだよくわからないことも多いですが、ぜひいろいろと教えてくださいね。なるほど、じゃあアスカちゃんはすっかり暮らしの虜になっちゃったわけなんだ。ええ、そうなんです。日向さんや美咲ちゃんと一緒に昨日から飛ばせてもらって。ええ、美咲も一緒だったんだ。そうなの？そうだよ。今日は一段と血圧が低そうね。ですね。教本ですか？なんだか非合法の危険な匂いがしますね。7歳です。ただし決められたゾーン以外を飛べる許可が下りるのは13歳からです。ください。次。残念。そうなんですか？大好きなことはずっと覚えておけるようにできてるんです。苦手な学科とかは全然覚えられないんですけど。疑問というか要望言っていいですか？私、皆さんのこともお聞きしたいなって。せっかくこういう機会もできたんですから。でしたら、国島中の美咲先輩クイズやりましょう。あれ、美咲ちゃんは？献身的に介護したんですが、なんだか一人にしてほしいとおっしゃるので。一緒についてきてるのに。美咲先輩の心は繊細で、私たちでは伺い知ることなんてとてもとても。それでどうされます？国島縦断美咲先輩クイズやってみたいかな。私、美咲ちゃんのこともっと知りたいです。大丈夫ですよ。じゃあお二人とも参加されるということで。さあ、生き残るのはどちらでしょうか？あ、どっちか死んじゃうの？では第1問です。じゃん。美咲先輩の生誕祭といえばご存知？え、ご存知？ちょっと、問題を途中で止めないでください。せめて最後まで言わせてくださいよ。そんなことないと思いますけど。ちなみに今の問題の答えは、おばあちゃんの家の菜園を食い荒らすでした。なんかすっごく質問が気になるんですけど。はい、それでは第2問です。もう先に進んじゃった。はい、どうされました？日向先輩、何がおっしゃりたいんです？でもそれ、問題出す側も答え分かってませんよね。アバウトですね。いいでしょう。その無謀な挑戦受けて立ちます。うどん、たけのこ。美咲ちゃんの趣味は？食べること、おばあちゃんに教わること、最近はぬか床作り。私プラス11、7、12。答えられないとでも思いました？やっぱり一方的なのは良くないと思うんですよ。ですから今度はまたこちらから行きますね。美咲先輩、美咲先輩の好きとまでは言わなくても、お気に入りとか気になる人といえば当然。まさよー、
さや、あの子を使って何人の個人情報を引き出しまくってるわけ？別にどうでもいいけど。マサヤのこと嫌いじゃないしね。特に好きでもないけど。方を逆に教えてもらったら、コーチ。わかった、悪かったよ。じゃあ、一ついいことを教えてあげる。あの子が出した最初の私問題、質問は4月16日に誕生日を迎えたばかりの私が嫌いなイノシシ、その理由はなぜでしょう、だね。どうしてあんな不注意しちゃったんだろうって、日向
ナさんにもちゃんと謝らなきゃって考えたくなくても思い浮かべちゃいますし、思い出したくなくても忘れられなくて、恥ずかしさと後悔で頭の中がずっとぐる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 してたのに。日向さんは彼女さんとイチャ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 されていたんですね。大丈夫ですよ。もう別に気にしていませんし、日向さんにはご迷惑をおかけしませんから。いえいえ、そんな、日向さんが謝ることなんてないと思いますけど。誤解でしたっけ。やめてください。彼女さんの前で他の女性の着替え姿を見たなんて話、絶対良くないですよ。
ここからが大事です。さっきのは第1部カムみたいなものです。では第2部いきます。ですね、その王子様、王女様を前にしても、この子はなかなか心を開けなかったんです。それはもう何年もかけて仕込んだ引っ込み思案ですから、外に引っ張り出すにも力が必要です。で、そんな子に対して王女様は言ったんです。ずっと楽しいと思っていれば世の中は本当に楽しいぞって。これまで引っ込んでいたのなら、これから倍の時間楽しいことが待ってるって。それで私、それ以来何でも楽しいと思えるようになったんです。ですよね、人生における格言です。あ、でも飛ぶことについては別にその思想は抜きにしてほんと楽しいです。その辺も入れてです。日向さんがついていてくれたので怖かったけど安心でした。なんだか結局この3日間ずっと日向さんに頼りきりでしたね。そうですよ、全く飛べない私に一応飛べるようになるまで教えてくれて本当感謝してます。日向さんはどうしてこんなに親身になって私に飛び方を教えてくれたんですか？あ、ですよね、鏡先生とても親切ですけど怒ると怖そうですし。それにしてもアグラッシュって面白いですね。こんな簡単な操作で自由に飛べるなんて。これだけ便利ならいろいろできそうですよね。そう、例えばグラッシュを使ったスポーツとか楽しそうですよね。ですよね、絶対楽しいですよ。え？どうしてそう思った？誰と誰が？懐かしいと思ったのはお前だけじゃなかったってことだ。マサヤ、私はね、10年、いや20年に一人の選手をそんなにすぐには諦めきれないんだ。いや、残念ながらいつだってするさ。お前がそのあまりある才能を持ち続け空を飛び続ける限りはね。無理やり押し付けようとは思ってない。だけどこれだけは言っておく、日向雅也、私は待っている。今もずっとね。コーチか、その響きも懐かしいな。あの日向さん、日向さん、もう急に黙り込んだりするから何なのかと思っちゃいましたよ。あの、何か私変なこととか言っちゃいましたか？よかった、ひょっとしたら何か気まずくなることでも言っちゃったかと思ってドキドキしちゃいました。
と行ってみましょう。喧嘩だったら止めないと。だから言ったのですわ。この佐藤院に歯向かおうなど、太平洋でサメに戦いを挑むに等しい愚行とね。くそ。なんでしょう、怠慢でしょうか。お父さんがそういう漫画好きなんです。あ、動きがありましたよ。シオンさんでしたわね。あなたのような古臭いスタイルじゃ、私には一生かかっても勝てはしませんわよ。くそ。そんなことない。あの日向さん、あの人たち単に喧嘩してるわけじゃなさそうですね。何か勝負事をしてるというか。鈴木佐藤の佐藤に由緒ある院の称号、この佐藤院にフライングサーカスでかなうものなど船浜学院には存在しないのよ。フライングサーカス、佐藤院さんの漢字もわかりましたね。さあ、それじゃあ約束通り、その学校名の院の字いただいていくわよ。それだけは。10連敗までは待って差し上げたのよ。今日からは院を失った船浜学と名乗り、敗戦をかみしめて生きていくといいわ。そんな中途半端な名前を背負っていくのは我慢ならない。3年生にもなって惨めですわね、シオンさん。誰もってことでしたので、ちょっと学生として手を挙げようかなって思った次第なんですが、どうなんでしょう。とんだ挑戦者がいたものね。いいわ、そうまで言うなら手合わせしてあなたが勝ったらこの院の字を返して差し上げるわ。試合していただけるんですか。それであなたはフライングサーカスの経験者なのかしら。いいえ、さっき知ったばかりです。え、グラッシュ履いて一人で飛んだのも昨日が初めてです。ふざけるのもいい加減にしてくれない。あなた、私を誰だと思ってるのよ。仕方ないわね。じゃあ教えてあげるわよ。ありがとうございます。まったく、なぜ私がこんなことを。フライングサーカスは通常ならば塁に囲まれた一面300メートル四方の会場で行われるわ。1対1で争われて10分の制限時間内により多くの得点を集めた方が勝ちよ。得点の方法は2つ。相手の背に触れるか、もしくは4つの部位を順番にタッチしていくか。なんだけど今日はあなたのことに考えて部位は2つ、時間は5分にしておくわ。以上よ。何か質問はあるかしら。別に何だって聞いていいのよ。なぜなら私は。大丈夫です、わかりました。本当にわかったの。私だって理解するのに半年かかったのに。じゃあ5分後に試合を始めるわ。それまでに準備を済ませていらっしゃい。
すまない、君たちを巻き込んでしまって。いいですよ、話を聞いて私もやってみたかったですし。わかりません。あ、もしかして日向さんってフライングサーカスの経験者なんですか？あ、指示を出すのならこれを使うといい。シューズはサイズが合わないけど、これならなんとかなるかと。はい。本当に呆れますわね。まさかシューズすら普通の通学用とは。なんとかこれで頑張りますから。もういいわ、手加減はしませんわ。それじゃあシオンさん、あなたは審判をやってくださるかしら。うん、わかった。先ほども申しました通り、制限時間は5分。その間により多くの得点を取った方が勝利です。勝負は正々堂々と行いますわよ。銀の名に恥じぬよう戦っていただけますよね。はい、では参りますわ。あれ、先に行っちゃいましたよ。フライングですか、それとも敵前逃亡ですか？空中からスタートするんですね。じゃあ私も行ってきます。フライ、はい。スタート位置はここで合ってますか？本当に素人ですね。それで合ってますわよ。では試合を始めます。はい、よろしくてね。セット。え、ちょっと待って、何をなさっているのです？よし、いただきましたわ。ポイント、サトウイン。それでは次、行かせていただきますわ。日向さん、どうしたらいいでしょうか。どうやって、こうですか。そんなガードで止められると思ってるの？ダメでした。そんな。ポイント、サトウイン。私に盾つくぐらいだからよほどの腕かと思いましたが、所詮は敵ではなかったようですわね。それでは10ポイント目、いただきますわよ。コーチ。タイムなんてルールは聞いたことありませんわね。そう言われればそうですもんね。はい。でも、まだ私満足に飛べないのに、あんなことできるんでしょうか。完封、嫌です。せめて一死報いたいです。ほらほら、どうしたのかしら。もう
でもいいのですがね。絶対に1ポイント取ってみせます。そういう負けん気の強い子は嫌いじゃないですよ。うちの可愛い1年生はそっくり。いいわ、かかっていらっしゃい。帰り道にしてあなたのいい文字もいただくわよ。では残り50秒から再開します。試合再開。さあ一気に行くわよ。私の凱旋にアーチでも作ってくださる気ですか。はい。いけー。罠だって言うの。背中いただきます。避けにくいところをやるわね。でもなんでぶりだ。まさかこの私がポイントを、しかもあんな昨日今日始めたばかりの女の子に。私、初めてだったのにポイント取れちゃいました。まだまだ練習が足りなかったということなの。佐藤院さん、何よ、これ以上私を愚弄する気な。フライングサーカス、教えてくださってありがとうございました。普通なら無視されても仕方ないぐらいの無礼な行動なのに、佐藤院さんはとても丁寧にルールややり方を教えてくださいました。このスポーツとっても楽しかったです。これからも頑張りますので、よろしくお願いします。ずいぶん謙虚じゃない。じゃあ、約束通り、院の字は返して差し上げるわ。でも、これで負けたわけじゃないんですのよ。必ず、また私と戦いなさいよね。はい、それはもう。佐藤院の名にかけて次こそは必ず得点は一つたりとも許さないから、覚えてなさいよ。忘れたら承知しませんからね。
もとってもいい人でした。うおー、君たち、ありがとう、ありがとう、ありがとう。俺は感動した。あんなに見事なエアキックターン、試合でも練習でもそうそうお目にかかれないぞ。そうなんですか。君は飛ぶのは本当に素人だと言っていたね。はい、日向さんから教えてもらってる途中で、まだまだ全然上手くないんです。それであの技を繰り出したとは、それはすなわち天才だ。まさに生まれ持った才能、勘の良さと身体能力、これを生かさないでどうする。君はぜひフライングサーカスをやるべきだ。あとそれと、君の立てた作戦、そして適切なアドバイス、あれは経験者じゃないとできないと見た。その素晴らしき頭脳と経験、ぜひ共に戦いたいと俺は思っている。ぜひ船浜学院フライングサーカス部に入部してくれ。はあ。